なんとなく思った感じスケジュールでならなかったので。レッスン着も嫌なの。家にいるときはね、部屋着かパジャマしか着たくなくて、ミはもう帰ってきた瞬間着替えます。いつもレッスンの後とかもすぐ着替える。とにかくね、私服で過ごすことが嫌なんですよ。お家の中ですぐにパジャマを着替えるから、私服でいることはないですね。家で遊びから帰ってきた時とかも絶対すぐ着替える。あれ間違えてる3と5に We are 出ます。 We are じゃない、公演出ます。間違えちゃった。3と5です。ハートありがとうございます。服をね、昔くださったマネージャーさんはもう1年ぐらい前に辞めてしまったのでないんですよ。そう、結構入れ替わりが激しいので、マネージャーさんの。ハートありがとうございます。部屋着を買う決め手あるのだって。部屋着は自分で買ったことありません。本当にありがたいことに、ファンの方からいただいたものを一生着ています。めちゃくちゃ部屋着あるんですよ、本当に。このお家冬物だけで4着ぐらいあって、夏物で3着ぐらいあります。部屋着ガールです。帰宅してすぐお風呂はできない人なんですよ。そう、携帯触ったり SNS したりとかする時間を絶対作りたくて、すぐにお風呂入れない系です。あ、カボチャンネルありがとうございます。ハズレだって、クモさんは外れだって。ありがとう、かぼちゃ嬉しい。 We are 入りたいだって。 We are 入って、入れる時に入ってください。お、3日祝日なの。大好きな17時間やんだ。ズブ濡れさ、まださ見れてなくて、現物を。でももうみんな受け取ってる方もいるってことですよね。ぜひゲットしてください。誰だろう、めっちゃ若いマネージャーさん。あー、いますね。でもいっぱいいますよ、マネージャーさん。次の鉄なのユニット予想難しいだって。そう、いつも通りですよ、いつも通り。ミオタン割と固定気味なので。コウモリちゃんありがとうございます。ハートありがとうございます。悲しいです。卒業も悲しければマネージャーさんの卒業も悲しいですね。そう、なんか前インスタグラムをさ、やってくださってたさ、マネージャーさん好きだったんですけど、一緒にね、あの ZEP 大阪の時にご飯食べに行ったんですけど、そのマネージャーさんももういなくて寂しい。ありがとうございます。写メ会のプリントして飾ってますだって。
わーい、ありがとうございます。なんかポスターもさ、ゲットできるじゃん。みんなゲットしてくれてるっぽくてありがとう。なんかトートバッグとかから若干見えてる。ねえちょっと待って、今 LINE ニュースが来て X と呼ぶ人 9% って書いてた嘘でしょ、嘘でしょ。ハートありがとうございます。みよ、なんかよくどんな服が好きとか、どんなどこのブランドが好きって聞かれるんですけど、なくて、みよ、あの特にないんですよ。だからいろんなの着ます。結構いいこと書いてた。だって、あら本当ですか、マジで記憶ない。みんなぜひギュッとしてください。お渡し会もあります。ちな、ハートありがとうございます。お渡し会は11月15日に、あ25日にらしいです。場所は未定らしい。ハートありがとうございます。え、みよ固定じゃないユニット、だいたいグローリーじゃない、多分一番多く回数やってんのグローリーだと思うんだよね。インスタの DM 送れないよ。だってね、なんか変わったみたい、よく分かってないけど、ストーリーの返信だけ見れてます。あ、かぼチャンネルありがとうございます。雲だなんだっけ、あかぼちゃありがとう、嬉しいです。アメピのみおちゃんみたいだってね。みおもアメピめっちゃ好き。ちょうど今前の鉄なの定点を見てます。まだアンコール、あとアンコールだけ。コウモリありがとうございます。色とりどりだるまありがとう。あ、そうそうそう、なんかストーリーとかでさ、あれストーリーだっけ、プニプニしてしてたマネージャーさん、そう、あのマネージャーさん、サリもありがとうございます。ハートありがとう。ミオも X って言ったことない。なんかリカがさ MC でさ X のことをさ間違えて10みたいな言ってたの面白い。 iPhone みたい。ミオ Twitter って読みます。ハートありがとうございます。アメピはね、とってもレアなので。
アメピ2回しかやってないよ。アメピのイメージだって、2回しかやってません。2日間だけ。ね、ウィンブルドンは初期ずっとやってましたね。ハートありがとうございます。そう、なんかね、承認されないと DM 送れないって言われるけど、その承認とかもないのよ。前とミオの画面は変わってなくて、そう、特に DM が来てますとかもない。本当に前と一緒なの。味方ハタ、ありがとうございます。あ、詳細出てたんだ。何も連絡来てなくて、お渡し会、その新しい日付すらもツイッターので知りました。星野書店さんだって、25日。マジで何も知らない。ありがとにゃん、ハートありがとうございます。ビジネスチャットって何なんだ。なんかたまに見るけど、ビジネスチャットにしたら送れる。何それ。コウモリちゃん、ありがとうございます。グローリーの2回転綺麗だ。難しい、ミオ苦手です苦手。あの、なんだっけ、リセットにも2回転あるんですけど、あれも苦手。だるまありがとうございます。あ、そう、24130が好きだった方です。通りすがるたびに24130って言ってくる。かわいい、ギフトもありがとうございます。え、そう、 iPhone じゃんと思った、10って聞いた時。ハートありがとうございます。みんな、ミアもいっぱい遊びに来てください。ハートありがとうございます。でもミオビジネスアカウントなんよ。ビジネスアカウントってあれでしょ、ミオあれだよ、ずっとは解説した時から。ハートありがとにゃん。近鉄パッセの8階にあるんだって。なるほど、勉強になりますで、日付がさ、最初発表された時と変わっちゃっていけないよって方もいらっしゃるかも。だし、ミキも何もしてない人なのよ。そのミキがわざわざビジネスチャットに変えた人じゃないから、わかんないって言われると。そう、アカウント自体はビジネスアカウントなんだけどね。ウィーアーか時間がないで迷うだって。まずはウィーアーじゃない。まずはウィアで、ウィア入ったら時間がない。コウモリちゃん、ありがとうございます。でも今日もね、お渡し会だったでしょ。ハートありがとうございます。あ、岐阜もあるんだわ。345、みんなに会える日だ。なんかさ、 LINE もさ、あれで、あれじゃん、なんか使えなくなるみたいな噂があるんですよ。めんどくさいね、もうそういうのね。ずっと一緒にしといてくれよ。ハートありがとうございます。そう、岐阜 FC
だからそれは理科かなんか教えてくれてヤフーと連携 しました。よくわからないよね。サイリウムありがとうございます。ハートありがとうにゃん。そう、ミはよくわかってない。長い文章は読まないタイプなので無視してたら、あーこの画面かみたいな。なんか LINE 開いたらいっぱい出てきてたんですよ。でも全部×をしてて、したらその Yahoo と連携してねみたいなやつだったけど、よくわかってないです。私はよくわかってません。もうそういうさ、使えなくなるとか有料になるみたいな噂定期的にあるけど、意外と変わんなかったりするよね。だからよくわからん。ハートありがとうございます。ミアなんかで長い文章見たら全部×をしちゃうのよ。めんどくさいでしょ。書類とかもあんま読まないからさ、なんか督促みたいなやつ来たらやるいつもそういう人生、いつもそういう人生、学校とかいつも書類とかそういう人生。めんどくさいよね。親に言われる親に言われんの。督促みたいなやつ来て親に言われて、はい、やりますやりますみたいな。いつもそれ、いつもこう。だからみんなはちゃんと読んでねみんなはちゃんと読んでください。私は督促が来て親から連絡が来たらやる人ですけど、みんなは先にやってください。推しに似ないようにしてください。なんかダメなんですけど ISFP は後回しにする癖があるらしい後で知ったんですけど、昔から本当にそうなんです。あ、そう、大阪の家に大体届くので、そう、ミオが知らない間にね届いてるから。母偉大。そう、人にはちゃんとしろっていう意味ではなくて、みんなはちゃんとしてねっていう、その優しい意味その怖い意味じゃないです。ハートありがとうございます。でもね、後で知ったのよ、その ISFP は。そう、後で知って、あーそれなーみたいな。反面教師って言葉があるじゃないですか。それになります。それになるから、みんなは期限を守って生きてください。ぜひ幸せになってほしい、みんなに。みんなには、ハートありがとうございます。反面教師アイドルになるからよろしく。
後輩のお手本になってほしい。だって、そうですね、できればパフォーマンスで見せていこうかなと私生活ではなく背中で、はい、まあまだ私も後輩なんですけど、 SK で見たらもうこんな感じで多分どんどん後輩の方が多くなっていくんだなって思う最近。ハートありがとうございます。コウモリちゃんもありがとう。なんか充電器買ったばっかりなんだけど根元が取れそうなんだけど、え、一回買った方がいいけ。あとミオは事務所のロッカーを片付けたい事務所のロッカーを片付けたいかな。まだ新人だよミオ。だってまだわからないこといっぱいだもん。ミオたん新人だもん。コウモリありがとうございます。そう、なんか根元のさ、何これ、よく壊れるところがグラグラです。もう最近買ったばっかりなんだけど、もう一回買わなきゃ。片付けたいんだけどね、めんどくさいじゃん。めんどくさいからね。そう、みおたんフレッシュじゃん、まだ10期生だよ。若々フレッシュチャンネルだよ。まだわからないこともいっぱいだよ。みおたんは10期生だよ、間違えないでね。ミオタンは10期生だから。でもロッカーはプリントを片付けるだけでだいぶ片付くと思うんですけどね。そう、フレッシュでしょ。だってもうさ、見た目もフレッシュ、喋り方もフレッシュ、もう生き方もフレッシュです。根からのフレッシュです。プリントって言ってたみよ、あれですね、あれ立ち位置表です。立ち位置表がいっぱい。まだ SK 加入して1年だし、アンダーにも出たばっかりだから、まだ新人ちゃんです。優しくしてください。ミュータの話し方地元同じっぽい。だってほんとだいぶでも初期と話し方変わってると思うけど、大阪弁で喋ろっかな。ハートありがとうございます。シュレッダーがあるんですよ事務所に。多分それでみんな立ち位置表を処理してるんですけど、どうやって使うんだろう。シュレッダーの使い方がわからない。もうすぐ4年です。だって、ん、何が、何のことだ。
からない、何のことかわからない。まだ1年だからな、入ってまだまだこれから頑張りたいと思います。皆さんと一緒に。え、電源入れて紙突っ込むだけなの？何それ、バリ簡単やん。やろうかな。レッスンは大変だって、初期にありそうな質問や。そうですね、ちょろいですね。はい、まあむしろなんかもう先生の代わりになって教えるみたいな感じですね。コパリーナ覚えてますか？そうですね、まあ1年前の話なんで、まあ、すごく覚えてますね。すごくとても緊張して、あ、これからアイドルが始まるんだなと1年前に思いました。重要書類はないのよ、アイドルに。アイドルに重要書類は1年に1回ぐらいしかない。だからロッカーには1つも入ってません。プランクできる、そうですね、ちょろいですね。はい、20秒が限界です。一人暮らし慣れましたか？そうですね、ちょろいですね。はい、もう余裕です。あ、なんかよく最近言われるのは大物新人とか言われたりしますね。よくわかんないんですけど、まあ私の生き方というか、はい、そういう人間なんで。経験値高そうですね。あ、いやでも全然素人からの SKE だったので、はい、全然そうですね、経験値は少ないのでこれからかなってアイドルについて思いますね。どんなアイドルになりたいかっていうと、すごいキラキラキワキワ可愛い担当ですかね。はい、あ、そんなゴテゴテに踊るとか結構苦手で、ネモハモルーマーとか難しそうだなって、野蛮な気合とかも私には踊れないかなって感じですかね。昇格したいチームはですね、SK2E ですね。すべてに昇格したいです。多分どのチームも私のこと欲しがってると思うので、はい、全部に対応して全公演出て、はい、無双したいなと思ってます。小判もありがとうございます。1小判。昔から見てる気がするぐらい運命感じました。あ、本当ですか？でも誰かに似てるとかあんま言われないので。そうですね、みんなの期待に応えられるように2年目も頑張っていきたいと思います。よろしくお願いします。
ハートありがとうございます。好きな先輩は林美玲さんです。私もあんな風になりたいです。ハートありがとうございます。同期の伊藤さんと仲いいですか？あ、伊藤さん先輩ですね。2つ上の、2期上の先輩です。伊藤さんはまだあんま話せたことないんですけど、すごい素敵だなと思いながら見てます。そうなの？オープニングアクトで緊急生出るの？今知りました。今日何を情報解禁するか知らないんですよね。お菓子ちゃんもありがとうございます。ハートありがとうございます。あ、何？伊藤さんもう一人いるの忘れてた。ココミちゃん？どんな番組に出てみたい？そうですね、ゼロポジとか出たいですね。はい。なんかご褒美企画とかできたらいいなって思ってます。何もしてないけど、なんかのご褒美で、はい。あ、髪の毛は地毛です。研究生は染めれないので、あの生まれた時から、はい、こういう感じでやってますね。ハートありがとうございます。あ、11期ちゃんと12期ちゃんが出るんだ。へえ。え、それは一緒に出るのかな。いや、何も知らない人何も知らない人、一瞬出るのかな、別なのかな、なんだっけ。あ、12月か。へえ。あ、オールスタンディングなんだ。へえ。なんか会場あんまり大きくないっていう噂は聞きました。あ、カボチャンネルありがとうございます。チャンネル雲だった。今日雲しか出ない。雲ありがとう。ハートありがとうございます。あ、10期ゼロポジ見ました。あの勉強がてら10期生さんのゼロポジを見させていただきました。あ、ほら、また雲だ。かぼちゃありがとう。今日は雲の日らしい。かぼちゃ嬉しいにゃん。あ、かぼちゃ、あ、骨今日初めての骨ありがとうございます。今日初めて骨出た。骨ありがとう。やっぱ雲の方が刺激的だから骨は助かります。でも10期ゼロポジで気になる先輩が言ってきたんですけど、西美桜さんはなんか、うーん、最初から惹かれるというか面白いし、未来とはも良かったです。あ、雲ありがとうございます。雲じゃない、かぼちゃ、かぼちゃありがとうございます。嬉しいです。カボチャンネル、棺桶もありがとう。
ね、カボチャンネル当たってんの見たことないけどさ、クモと骨があることは分かった。あ、そういうこと？オールスタンディングにしてぎゅうぎゅう詰めにするってこと？ぎゅうぎゅうは嫌よってコメント来てるけど、ぎゅうぎゅうかもよ。オープニングアクトここだけの話センターですよね。はい、むしろなんかソロです、はい、あ、まず最初にソロでお手上げララバーやらせていただいてって感じ。そっからずっと真ん中にいますね。だ、立ち位置覚えなくていいんですよ。ずっとゼロ番です。あ、女性エリアもあるんだ、すごい。初めて見る。コンサートで見よう。女性エリア見たことがないので、まだ好きに入ってか。みんな倒れないようにね、立ちながらだから。うん、骨の方が嬉しそうだって。どっちも嬉しいけど、まあ、骨の方が刺激的ではない。しかも平日なんだよね、コンサート確か。かわいい。ギフトありがとうございます。なんていうの、その倒れるっていうのは、その立ちすぎて倒れる、あるじゃん、なんか夏とかさ、立ちすぎたらさ倒れちゃうじゃん、そういうことです。ハートありがとうございます。3日とも平日なの？一チームだけ平日なんかと思ってた。本当にさ、コンサート出ない人みたいな発言してるけど、出ますよ私。すいません、出るんですけど、まだ先なんでちょっと把握できてないね。平日珍しい。そう、明日はラジオです。じゃないよです。聞いてください。あ、そう、貧血とかで倒れないようにしてください。立ちくらみ的な。お菓子ちゃんありがとう。そう、まだ若手なんでちょっと知らなかったです、情報。すいません。あの、確かに金曜日だからまだ行きやすいのかな。それぞれのチームでライブテーマが違うだって。そうなんだ。そのテーマっていうのはどういうテーマなんだろう、どこまでのテーマなんだろう。え、開演19時なの？なんで最近のコンサート開演19時なの？みおちゃんの好きなお菓子教えてくださいだって。最近は冬限定のポッキーの冬の口どけっていうやつが大好きです。あ、メンバーで意見出して決まるんだ。へえ。マジ知らないんだけど今日そんなことが解禁されてたんですね。そうなんだ。いいよね、チームコンサート。みんな好きなんだよね、チームコンサート。なんかなんだかんだ K2 に落ち着くみたいなところはあると、この前ゼップをやって思いました。すごい、何やるんだろう、想像つかないね。あ、そういうことか、平日だから19時ってことか。なるほど。
あ、そういうことか。平日だから19時帰んだわ。 STU さんのやつも平日だわ。平日だわ。すごいためになるわ。ありがとうね、教えてくれて。お化けありがとうございます。そう、もうね、ミオはかっこいいユニットやりたいですね。もちもちもちのもちしさ、どれぐらいの尺かわかんなくない？みんな帰れないんじゃない？コウモリありがとうございます。ドリンク代も別にかかるよ。だってでもこれはあの、私お客さん側ではないので、それちょっとみんなしたいかも。ミオが知らないといけない情報は知れた。ん？チケット代おごってたって、ん？あれ？ミオたん、見に行く側になっちゃってるね、ずっと。ハートありがとうございます。お、くじ的なことを言っていた情報が出てますよ、みんな。新幹線組のみんな。遠くから来るみんな。でもね、伸びちゃう可能性もありますからね。なんとも、確かに金曜日は帰らなくてもいいんか。土曜仕事じゃなければ。ミオタンの招待で行きました。招待してないから。ミオタン誰も招待してないけど。みんな自腹で来てください。みんな自腹でコンサート来てください。はい、来てください。はい、関係者じゃないので。はい、40分になったら終わろう。そう、残念ですけど自腹です。すいません、すいません。おごりたい気持ちでいっぱいなんですけど、ぜひ自腹でですね。多分ミオタン倒しだよみたいな方は1日だけ来れれば大丈夫なんですけど、もしかしたらいっぱい推しがいるよって方はちょっと大変かもですね。3日間あるので、全体コンサートではないのでちょっと3日かかっちゃうかもしれないんですけど、まあ、K2 の日はマストでお願いします。ハートありがとうございます。僕の楽屋あるかな？ないよ。僕の楽屋めっちゃないよ。みんなはドリンク買って入るんだよ。ミオタンは楽屋で無料のドリンクがいっぱいあるけど、みんなはドリンクを買ってから入るんだよ。お菓子ちゃんありがとうございます。ケータリング確保しといてね。無理だよ。そう、確保しても渡さないからね。みんなは自分のお金で自分でご飯食べてください。好きなところで。みんなのお弁当はないから。ぜひ遊びに来てください。でも結構ね、昨日のコンサートじゃないや、昨日のコンサートじゃない、トーク会で STU さんのライブ行きますみたいな方結構いらっしゃいました。ヘアメイクさんに髪の毛セットしてもらうの楽しみだって。みんな好きな髪型できないからね。ハーフツインお願いしますとか言ってもできないですから。もう美容室とか行ってください。ハートありがとうございます。
みんな来れる時に全部来て。これはマジ、これはマジです。来れる時に全部来てください。あ、かぼちゃありがとうございます。あ、骨だ骨かぼちゃありがとう。よかった骨で。クモちょっと怖いから骨でよかったです。ありがとうございます。コウモリもありがとう。にゃん、ツイッター更新したのでよかったら見てください。ということで終わりますが、いいですか。明日は配信しない予感がしているのでしないと思っててください。ハートありがとうございます。今日なんかまともな話してなくない今日ずっとふざけてて無理。今日まともな話した。ハートありがとうございます。今日もお疲れ様でした。まだ月曜日ですけど明日も頑張りましょう。コウモリありがとう。え、今日マジで内容覚えてないぐらいしょうもない話しかしてなくて無理。最近さ毎日配信してるからさ、もう大事なことと話し終わってんのよ。お話はずっとふざけてたわ。まあそんな日もあっていいですよね。あ、面白チャンネルいただいたからいいや。面白チャンネルだって。よし、じゃあ終わろうじゃあ終わろう。今日ずっとふざけてたけど終わろう。あ、コンサートの情報知れてよかったですね。私もよかったです、コンサートの情報知れて。ということで終わりたいと思います。辛いことがあったらみおたんを見てください。バイバーイ。